間になりますので、セミナーの方を始めていきたいと思います。大学入試制度改革と失敗しない塾予備校選びということでお話ができればと思います。私、河合と申しますのでよろしくお願いいたします。ではまず簡潔にではありますが、自己紹介を行っていきたいと思います。河合康平と申します。中京大学の法学部を卒業した後、大手予備校に6年ほど勤務をいたしました。主に校舎運営や販促ツール、そういったものを作成、あるいは運営の方を行っております。現在は愛知県の個別指導塾で教室長をしております。同時に中小企業診断士という資格の取得を目標にして、最終的には自分で会社を作ってコンサルタント、塾業界のコンサルタントということで活動をしていきたいと今思っております。ちなみに休みの日はバイクであっちこっち乗り回しておりますので、もしお見かけになりましたらぜひお声の方をかけてください。では大学入試の現状改革についてお話をしたいと思います。まずそもそもというところになりますが、大学入試にはいくつか種類がございます。大きく3つあります。まず1つ目は栄養入試、自己推薦という入試になります。適性や志望動機を重視して面接を中心に選抜を行っています。夏頃から始まっていきますので、早ければ8月9月には大学の方が決まっていくといった形になります。もう一つ、ありますのが一般、推薦入試になります。推薦入試の方は栄養入試と混ざってしまう方が結構多いんですが、原則として学校長、高校の校長先生の推薦がなければ受験ができません。高校ごとに各大学から、合格の枠が与えられる指定校推薦というもの、それから一般推薦という2つがあります。そして多くの、高校3年生が受験をするのが一般入試になります。一般入試の方は学力試験で選抜を行い、1月から3月にかけて行われます。ではこの入試について国公立大学と私立大学ではどのように変わってくるのか、この割合は実は大きく異なります。国公立大学に関してはほとんどが、一般入試、最近になって推薦入試とか、あるいは栄養入試っていうのも始まってきておりますけれども、ほとんどは、自分の実力、学力で合格を勝ち取っていく。ですので一般的に国公立大学の方が合格は難しい形になります。一方、私立大学の方は半分が一般入試、逆に残った半分の方が栄養入試や、推薦入試といった形になるので、かなりの割合で推薦入試で取れる方が多い形になります。この国公立大学の入試で今使われているのがセンター試験、それから大学個別試験、いわゆる二次試験になります。センター試験は、旧共通一次試験と呼ばれていたものが、改定されたものになります。1月中旬の土日に行われますので、大体センター試験の日は天気が悪いというのも、よく言われていることでございます。個別試験に関しては、前期と後期2つありますけれども、前期の方が2月の後半、後期の方が3月、行われていきます。この2つを踏まえて合否判定をしていきますが、入試の科目について国公立大学はほとんどの大学で7科目になります。文系は英語と数学が2つ、国語と理科が1つ、あとは知的公民、社会の中から2つという形。理系に関しては英語数学の2つ、国語、そして理科から2つ、地理歴史公民から1つといった形になります。いわゆる旧帝大、東京大学であるとか京都大学であるとか、難関の、大学に関してはセンター試験で8割から9割、医学部に関しては 90% 以上という形なので、大学全入時代と言われますけれども、人気のある実力の高い大学に関してはかなりハードルが高くなっているというのが現状です。公立大学に関しては学科や大学にかなりよってきますけれども、3科目から5科目ぐらいが一般的です。私立大学に関してはもう、大学によってかなり変わってきます。1科目だけのところもありますし、多く4科目5科目というところもありますし、平均的には
私立大学独自で試験を行う一般方式、それからセンター試験を、受験して、その点数を利用して入学試験を行うセンター利用方式、そういったものがあります。ここまでが、入試制度になりますが、入試制度の概要をまとめていきますと、日本の大学入試制度は教科ごとの学力、例えば歴史でどれぐらい語句を覚えているか、あるいは数学や理科の公式をどのぐらい知っているか、あるいは使えるか、そういった学力を測ることがメインになります。つまり答えの決まっている問題をどれだけ解けるか、つまりは偏差値をどれだけ上げれるか、そういったものが今までの入試制度の流れでした。ただ大学全入時代になりました。大学の入学を希望する高校3年生、受験生の割合と全ての大学の入学の枠の割合、これが等しくなっています。つまり希望さえしなければどこの大学でも、どこかの大学には入ることができる。これが大学全入時代です。一方、例えば人気がある、あるいは有名な大学に関しては倍率が高ければ10倍、20倍というふうに、人気のあるみんなが受験する大学と、あまり正直受験する人が多くない大学ということで、今両極端に分かれています。これを新学歴社会というふうに私は呼んでいますけれども、大学は偏差値や人気、そういったもので決まって特定の大学に人気が集中する。逆に言えばそういった大学に入らなければ大学卒業の価値が、あまりなくなってしまう、そういった時代にも入っています。そういった状況を社会全体で変えていこうということで、入学試験、この入試制度の改革に、着手し、始まってきました。では入試制度は具体的にどのように